え、これ普通にそのライブでやった、もう今またコロナでなくなっちゃったけど、箕面温泉で私弾き語りやっとったから、あの温泉とかええねんこれ。ああそうそう、確かにみんな知ってるもん。そう、よし、ではやろう、はい、こんにちは、谷山和恵です。弾き語り動画ですね。今日は、カントリーロードという耳を澄ませばっていうね、ジブリの映画の挿入歌として使われた、アメリカのジョン・デンバーという人が作った曲をお送りしたいと思います。カントリーロード、この道ずっと行けば、あの街に続いてる気がする。カントリーロード、一人ぼっち恐れず、やってるけど、でも曲についてやっぱ調べてないな。これ何やったっけ、あのジブリ何やったっけ。耳を澄ませばね。え、でも原曲は違う。違う、ジョン・デンバー。あ、ジョン・デンバーって名前聞いたことあるな。ジョン・デンバーってさ、喫茶店だよね。え、知らん。そんなよう覚えてんな。いつの話。北川堀って言って、なんでジョン・デンバー。なんか覚えてるけど、行ったことない。二人はなんで知り合ったの。僕、高校の時の友達。高校は違うんでしょ。そう、バンドやったりとかして、うん、なんかだいぶ長い、間は空いてるけど長いな。コロナの仕事全部飛んだから。あ、ライブハウス、ライブハウス、ライブハウス言われてるから、バー、ライブハウス、バー自粛ってめちゃ言われてるから、どこも歌わせてくれへんなって思って、もうしゃあないから、もう、まあ、カメラの前で歌う決意を。そう、家でカレー作ってると思うから、それやったら歌うたいやって感じ。そう、タイムラプスでカレー作ってる手元だけアップして、
でも40秒ぐらいでめっちゃうまそうなスパイスカレーできる動画を3つぐらい上げたら谷山さんあのさみたいなどうせやんやったらちゃんと歌でやろうみたいな